お元気でしたか皆さん。 어, 교재가 없죠? 거기는. 네, 없어요. 예. 오늘 제목은, 사단의 정체를 밝히시는 그리스도. 今日のタイトルは、サダンの、正体を暴くキリストですって。사단은, 한마디로, 사망의 영이다. 이렇게 サ 정의할 タン、수 있습니다. サタンは、死の霊によって働くんだよね。サタンイコール死の霊。こういうふうに覚えればいいです。그리스도는, 영생하도록 생명을 주는, 영이다. キリストは生かす御霊。そうですよね。アメン。第二コリント15の45節に最初のアダムは生きたものと最後のアダムは生かす御霊となりました。キリストの霊は生かす霊。アメン。 아담이 죄를 지음으로 모든 인류가 다 그 영적 생명이 죽었습니다. だから、アダムによって全ての人が、罪を作って神様との関係が断ち切られ、まあ、分離された、それを聖書では死と言ったんだよね。死んだと言ったんだよね。分離イコール死。聖書的に分離というのは死を意味します。死は 하지만 分離。アメン。 하나님의 계획 가운데에서 예수 그리스도를 통해서 영적으로 죽은 인간들을 살려주시기로 작정하셨습니다. ですから、私たちがアダムとエバの背きの、ね、罪によって、罪人になりました。その結果、神様との霊が、Wi-Fi が切れた状態だったんじゃん。その切れた状態を貫いたことがイエス・キリストですよ。アメン。こういうふうに覚えれば一番早いよね。 그래서 우리도 죽은 사람들 속에 내가 있었는데 하나님이 선택하시고 예수 그리스도를 믿음으로 영이 죽었다가 내 안에 살아난 존재가 됐습니다. そうそう。そうですね。だから、イエス様によって、私たちは霊的な存在によとして新しく生まれきたことによって、霊的存在になりました。ヨハネの福音書3の項6節の話をしている3章。ヨハネの福音書3章3、項6。ヨハネの福音書3の3の項6の話。霊として生まれなければならなかった。 죽은 영이 살아날 수 있는 길은 오직 한 길, 예수 그리스도밖에 없다라고 하나님은 말씀하셨습니다. アメン。だから、私たちの死んだ、Wi-Fi が切れた状態、私たちの霊的な状態が、Wi-Fi がつながる方法は、イエス・キリストを信じる信仰によって、もしもし、新たに生まれてくることしかないの。もしもし、私たちが、だから、霊的な存在に生まれてくることが大事なんだよ。アメン。うんうんうん。 모든 세상에는 많은 종교와 가르침과 철학이 있지만은 그 모든 것들은 사람의 죄의 문제를 해결할 수가 없습니다. 他の多くの宗教があるじゃない。そのようなものは、だから私たちの霊的な根本的な問題。結局、私たちが霊的に新しく生まれてくることができるようにしてくれる他の宗教はないんですね。だから私が道の次第で真理であるって言ってるんじゃん。ヨハネ福音書14の6節。アメン。 그래서 하나님의 뜻에 의해서 우리들은 오직 예수님만이 구원자라고 믿고 순종하는 것입니다. ですから、私はイエス様だけが唯一の神様であり、イエス様だけが真に、アメン、救い主というふうに信じて、いきましょう。 고린도전서 15장 22절 말씀 찾아주시기 바랍니다. 第一コリント15の22、第一コリント15の22。はい、読みます。それから終わりが来ます。その時、キリストは、あらゆる支配とあらゆる権威、権力を滅ぼし、国を父なる神にお渡しになります。アメン。 성경에 기록된 대로 오직 예수 그리스도를 믿는 자만이 영적 영원한 생명을 얻게 되는 것입니다.
申し訳ない。ごめんなさい。第一言と中語の22だったんですね。すなわち、アダムによって全ての人が死んでいるように、キリストによって全ての人が生かされるからです。さっき言ったように、私はイエス・キリストを信じることによって、霊として新しく生まれてきますよということですね。 하나님이 사람을 창조할 때에 영생하는 존재로 창조하셨습니다. もともと私たちは永遠に生きるものとして創造したんですね、最初ね。アダムの時、創世記の時。永遠に生きる存在として。霊的 하지만 な存在として。 아담과 하와가 범죄함으로 죄를 지음으로 그 영적 생명이 죽어서 예, 영생할 수 없는 그와 같은 상태에 이르게 됐습니다. ですから私たちは、神様に背いた結果、霊的に死んだ霊、霊はあるんだよ。気のしてないだけなんだよ。死んだ霊の状態になりました。 자, 우리 고린도전서 15장 45절 읽어 주시기 바랍니다. 第1コリント15の45節、さっき私が言ったんですが、最初にアダムの、最初にアダムの、聖書に最初のアダム、最初の人アダムは生きたものとなって書いてありますが、最後のアダムは生かす御霊となりましたって書いてあります。 자, 이처럼 하나님이 아담을 창조할 때에는 생명, 죽지 않는 존재로 창조했지만은 죄를 지음으로 죽었는데 예수 그리스도를 우리에게 보내사 예수 그리스도를 믿는 자마다 살려주는 영을 통해서 우리의 죄가 용서함 받고 죽었던 우리 영이 살 수 있는 길을 열어 주셨습니다. 살려주는 영, 성령 말씀하시는 거죠? 네. さっき私が言ったような、第1コリント15の45節、結局、この生きたものとなったということは、堕落した後のアダムのことを言ってるんだよ。創世記、罪作る前のアダムじゃなくて。ただ、魂と肉として生きていた。ね、この間言ったよね。それで生かす御霊。それで聖霊が私たちに中に入り、私たちの霊が新たになり、霊が生き返られた。それと聖霊と一つになった。それを新しい被造物というじゃん。作られたものというじゃん。第二語とこの17節。大体はキリストのうちにはその人新しく作られたものです。アメン。 48절 읽어 주시기 바랍니다. はい。この、第一コリント15の48節ですね。土で作られたものは皆この土で作られたものに似ており、天からのものは皆天から照ったものに似ているのです。 우리는 죄로 인하여 영이 죽어서 땅에 속한 자였었는데 하나님이 선택하셔서 예수 그리스도를 믿고 영이 살아나 하늘에 속한 자가 된 것입니다. アメン、アメン。ここにさ、土で作られた、だから、私たちはですね、霊が死んで、この地上でこの魂と肉として生きていたじゃん。しかし天からのものは皆天から出たものに入れている。だからこれは結局、イエス・キリストを信じてる私たちクリスチャンの話をしてんだよね。アメン。 우리는 예수를 믿고 하늘에 속한 자가 됐다는 것을 나 스스로가 깨달아야 됩니다. この48歳ちょっと難しい。全然難しくない。アメン。私たちは天から来たものじゃん。神によって生まれたものって書いてあるんじゃん。第一ヨハネ、4の4節、第一ヨハネ、この4節。私たち神に生まれたものと言ってる。だから、イコール天から来たものというの。聖書は。アメン。同じ意味だよ。新しい人物のことを言ってるんだよ。アメン。 49절 はい、49条。はい。私たちは土で作られたものの形を持っていたように、天井の形を持つのです。アメン。 근본은 우리가 하늘에 속했는데 땅에 속한 자로 떨어졌어요. 근데 예수를 믿음으로 다시 하늘에 속한 자가 됐고 아버지의 하나님의 아들이 된 것입니다. アメン。私がこのパワーポイントで絵を描いたんだけど、神的、王的な存在、そして、普通の人間のレベルに落ちた
それで回復されて、王的な神的な存在になった。覚えてます？映画3つあるんだけど、丸々書いてて。最初、私たちは神様と同じ形で作られた、ね、そういう存在だったんじゃん。堕落したじゃん。人間と同じレベルになって、まだ回復されて、おのような存在になった。はら。この話よ。 우리는 하늘에 속한 자이므로 이제부터는 땅에 속한 자처럼 우리가 살아가는 것이 아니라 복음의 말씀을 가지고 늘 입으로 말하고 적용하고 살아가야 우리가 하늘에 속한 자의 지위를 유지할 수 있습니다. そうですね。私たちは新しく生まれてきたんじゃん。どこから？天から。それを聖書はいいろんな表現を使う。神によって作られたものとか、いろいろ表現を作るじゃん。作るんじゃない？だから、私たちは天からのものになったんじゃん。霊的な存在になったんだから、霊はとにかく天だよ。天国から来たものなんだよ。だから、天のものとして、見言葉によって考え、語り、行うんだということを言ってるの、先生は。アメン。 우리는 하늘에 속한 자로 살아가려고 하는데 사단은 이 일을 방해하는 역할을 합니다. うん。私たちは、このように霊的な存在としてこの世を治めて生きていこうとしていますが、もしもし、サタンと私たちはもう関係ないの。敗北したから、サタンは。問題は何？妨害するだけなんだよ。それをちょっと、それずっと、まだ今回言いますけども、とにかく私たちはサタンは妨害してるだけなんだよ。もう敗北された、法的には。アメン。 성경에는 구약이나 복음서에 사탄의 활동이 나타납니다. サタンの活動、サタンについてですね、旧約にもちょっと書いてあるところが結構あるんですが、인간의 생각으로 인간의 생각을 가지고 있는 베드로도 예수님이 십자가형을 받을 것이라 말했을 때에 사람의 생각으로 그리 마옵소서라고 예수님의 십자가를 말리는 장면이 나옵니다. 그 えー 뒤편에는 바로 사단이 있는 것입니다. イエス様がさ、私はこれからもう、ここにいないよとか何とか言った時、ペテルが何と言ったの？そんなことをやめてください。十字架の贖いのことをやめてください。言ったんじゃん。それは人間的に、まあね、わかるんだけど、その背後はサタンが働いたと言ったことでしょ。サタンがそれをやめさせたわけよ。言いたいことをペドロを通して言ったわけ。そのように背後がある。 마태복음 16장 22절, 23절 말씀. マタイの16の22、23。はい。すると、ペテルはイエスを引き寄せて、いさめ始めた。主よ、神の御恵みがありますように、そんなことがあなたに起こるはずはありません。しかし、イエスは振り向いて、ペテルに言われた。下がれ、サタン。あなたは私の邪魔をするものだ。あなたは神のことを思わないで、人のことを思っている。アメン。このようにね。 예수님은 십자가를 통해서 인류의 죄를 청산하시려고 오셨는데 베드로는 인간의 생각으로 그 십자가는 무서운 형벌이므로 인간의 생각으로 그것을 만류했을 때에 예수님은 베드로에게 사탄에 동조하는 그런 언어를 멈추라고 말하신 것입니다. このようにね、まあ、この会話の前に、ペテロはさ、イエス様に褒められたんだよ。で、コロと変わって、人間的なことを言うわけ。神様の国のことを思わず。ね、人間の浅い考えを言ったわけ。だから神様に叱られたわけ。しかしその背後はサタンだよって。はい。 이처럼 인간의 선한 생각은 하나님의 복음과 배치가 됐을 때에 이것은 사탄의 생각이 된다는 것을 우리가
깨달아야 됩니다. ですから私たちがまあ肉の目から見れば、まあ普通の人間的に考えればすごく正しいことであっても、その背後に働く霊を見分ける力が必要ですね、私たちは。선한 인간의 생각이 예, 이렇게 복음 속에 이렇게 교묘하게 진짜인 것처럼 이렇게 파고 들어가는 것을 우리는 경계해야 됩니다. ですから、私たちが福音を語っているんですが、福音の中で、巧妙に人間的なこう考え、教えが入っていることを私たちは警戒して見分ける必要があるということを言ってるんですよ。 고린도후서 11장 13절 第2コリント11章13節。第2コリント11、11、13、アメン。こういう者たちは、偽人であり、人を欺く働き、人であって、キリストの人に変装しているのです。 이처럼 예, 거짓 사도, 속이는 일꾼, 그리스도의 사도로 가장을 한다, 변장을 한다. 그 내면에는 인간의 선과 의와 예, 이렇게 착한 것들이 이렇게 대체품으로 복음을 대신해서 들어가려고 하는 것들이 있습니다. 이런 것들은 우리 주변에서 내 생각에서 나타날 수 있으므로 우리가 늘 조심해야 됩니다. ですから、このように、こう、福音の中で、巧妙に人間的な、こうね、人間的な、こう、目から見れば、とても正しいことを言ってるんですよ。まあ、例えば、まあ、人に、こうね、こう、貧しい人にお金でこう施したりするの、知恵のを行うこと、間違いことではない。しかし、その人たちに、そういうことより、福音を伝えることが、実は霊的で正しいじゃん。このように。人間的な考えから見れば、正しくないことではないんだけど、優先順位が違ったり、だから巧妙に服の中で混ぜてる、こう、人間的な考え、そういうのを見分ける必要があるということを何回も今日もおっしゃってます。 사람의 선과 하나님의 선과는 전혀 다른 것입니다. だから、私たちが思っている正しい善と神様が思っている正しいことは違う。神様から見れば正しいというのは、貧困泥病か人を癒したり悪霊を追い出しすることじゃん。でも人間的に見れば良いものをこうね、分け与えて、それをすることじゃん。そのように、神様の目から人間からの目から同じ善でも違うということ。 하나님의 선에 가장 중요한 것은 구원입니다. 神様からの善、良いこと、良い行いは救いである。だって。それはそうだよな。 영적으로 묶인 자를 풀고 병든 자를 고치고 가난한 자를 부욕케 하고 또 이렇게 영육 간의 힘든 상황 속에 있는 사람들을 이렇게 죄악에서 건져내는 분명한 목적을 가지고 있습니다. それも同じようにですね。人間的な目から見れば、お金をたくさんあげて相手の人たちを豊かに、何も不足足りないものを、まあ、とても豊かに暮らしてあげれば一番最高だと思うじゃん、人間的から見れば。しかし、神様からは救いだとおっしゃったじゃん。そのように、病人を癒し、悪霊を癒し、その人が霊的に解かれること。それが一番だということね。同じことや、ここ同じこと言ってる。 이처럼 사람의 선과 하나님의 선은 다를 뿐만 아니라 하나님의 선은 분명 우리 죄인에게 아주 놀라운 자유와 해방과 그 다음에 기쁨을 선물로 우리에게 주십니다. だから、神様の善。それは救いだとおっしゃったじゃん。その救いは何なの？貧困の病からの救いでしょ。これは私たちに喜びを与えてくださる。 예수 그리스도는 우리의 가난과 궁핍과 또 영적으로 많이 도전받는 모든 것 속에서 능치 못함이 없는 능력으로
우리를 구원하시려고 이 땅에 오신 것입니다. イエス様はこの世に来られた理由は、本当は共に生きていこうよっていうことだよね。で、その中の中身をちょっと、開けてみると、結局、貧困呪い病から解を癒し、自由を与える、喜びちゃうように、共に生きていこうということなんだよね。 사탄은 말로서 우리의 생각이나 우리가 듣는 것이나 우리가 죄악 속에 풀어지는 것과 전혀 관계없는 그런 말로서 우리를 속이는 역할을 감당합니다. ですから、サタンはさ、私たちに言うことは偽るばっかりだよ。だから何をして、思いをどうして攻撃をする。それを聞いて私たちが貧困呪い病から解を癒され、豊かになることはない。サタンの身は何イコール死だから。滅びでしょ。 우리는 アメン。 이처럼 복음과 사람의 의와 다르다는 것을 깨닫고 마귀는 교묘하게 우리를 속이려고 하므로 그런 것들에 속지 않는 것이 우리가 영적 성장의 관건입니다. ですから私たちはですね、私たちがなんか思うこと、私たちにこう浮かんでくることが、これは霊なのか、肉なのか。ね、霊の思いなのか、肉の思いなのか。だから、見言葉以外は全部肉の思いだと思えばいいんですよ、実は。一番わかりやすい明確なんです。それを、우리가 見言葉のみを真理だと思い掴んでいきましょう。 우리가 마귀의 속임수에 속지 않고 영적으로 성장하면은 마귀와 싸워 넉넉히 이기는 그와 같은 존재들이 될 것입니다. ですから、私たちは、私たちは強め、いつも勝利していくように、もうすでになってますね。アメン。 십자가상에서 사단을 이기신 예수 그리스도가 우리 믿는 자 안에 와 계시는 것입니다. ね、結局先生おっしゃるんじゃん。キリストがうちの中におられる。コロサ1の26、27。栄光の望みであるキリスト。 사단을 이기신 예수 그리스도가 내 안에 있는데 그분을 기쁘시게 하는 신앙 가운데 있으면은 여러분들이 예수 그리스도의 능력의 사람이 되는 것입니다. 목사님 기쁘시게 하는 거가 마귀를 이기는 거죠. 그러니까 그 표현을요. 예수님을 나타나는 우리가 돼야 된다는 표현도 그렇죠, 괜찮아요. 그렇죠. 오케이, 그리스도가 성령이 はい、そうです 능력으로 ね。 나타나는 そうそう。 존재가 된다. そうそう、그쵸. 예. 음. 기쁘게 된다는 게 너무 막연해가지고요. もしもし、だからさ、神先生は今ね、イエス様を喜ばすような私たちにならなければならないというから、喜ばす意味はちょっと呆然とするんですから、なんとなく私は、先生、そしたらそうじゃなくて、私たちはイエス様を表すものの方が表現がいいじゃないですかって言って、そっちの方がいいんだって。いつも私たちそうに言ったじゃん。イエス様を私たちが表すものなんだ。似ていくものだったら立法になっちゃうよ。なれない。似ることはできない。しかし、すでに中におられるキリストを表すもの。アメンになろうということ。そう。 사단은 하나님을 이기지는 못할지라도 그의 영적인 천사나 영적인 하나님의 백성들을 이기려고 합니다. サタンは私たちに勝つことができないんですよ。なぜならば、神の子供という特権があるでしょ。イエス様の皆を使う大利権があるんじゃん。ね。しかし私たちが騙されたら叩かれるの。アメン。騙されないようにしっかり。アメン。 악한 영들은 하나님을 이길 수가 없어요. 왜냐하면 악한 영이 되기 이전에 그들은 천사였었는데 천사는 하나님이 지으신 피조물입니다. アメン、アメン。だから私たちはもうイエス・キリストが悪霊を、サタンを敗北させたんじゃん。コロサイ2の14、15節によって。だからもともとそうだし、サタンは、ルシエルという堕落する前の神様が作った天使だから、神様に従うなければならない存在だった。
ね、敗北されたし、神様に作られたものとして、神様に従わなければならなかった存在だったから、私たちには敵対できないの、本来。 하지만 사탄은 하나님의 백성, 하나님의 영의 사람들이 권세를 얻지 못하는 신앙 가운데 묶어두고 자기의 권세 아래 두려고 마귀는 늘 속이는 것입니다. だから、サタンは私たちに、騙すものなんですよ。ヨハネ福音書8の44節に、偽りのものだって書いてあるじゃん。だから私たちをすでに、あなたたちは力ありませんよ。いつも騙すものや。うんうん。だからそれを多くのクリスチャンが自分が持ってる、何を持ってるか、いつも私言ってるごちゃん。何が出るかわからない。まだその目覚めてないクリスチャンはいつまでも叩かれてるわけよ。騙されて。うん。力がない、騙す存在だということね、サタンは。アメン。 영이 성장하지 않는 신앙 속에 마귀는 성도들을 자기의 사망 권세 아래에 두고 그들을 이기고 또 이기더라라고 계시록에 기록되어져 있습니다. 黙示録に書いてあるんだって。死の権勢。ああ、そうですね。 1번 묵시록. 大軍とこの21節に罪は死によって支配したようにって書いてあるんですよ。だからサタンは死を使って、滅びを使って私たちを滅ぼそうとする。うん。しかしそれは、クリスチャンが目覚めてないように、自分の本来持ってるもの何かも知らないで、そのままちゃんと信仰生活、宗教的にしていきなさい。そういうふうにいつも眠らせとして、幼い子供として置いとく。で、それでその上にサタンが乗っとく。抑圧していく。これが向こうの戦略。アメン。 우리 수정교회에서 배우는 하나님의 복음은 마귀를 이길 수 있는 그런 신앙으로 우리들을 이끌어 가고자 하는 것입니다. だからこの、まあ、クリスタル教会から教えて、まあ、言ってる福音は、そういったサタンを打ち砕け、ね。サタンは私たちを支配して逆に、イエス・キリストを現れる存在として、皆さんをこう、立てていくような、そういうメッセージをしているんですね。 이 땅에 살아갈 동안에 마귀한테는 지고 죽으면은 천국 가려고 하는 신앙, 그런 신앙 가지면 안 됩니다. ですから、だから先生が言ってることはこういうことなんだよ。この世に生きていくときに、クリスチャンは、サ 센세, タン悪魔に叩かれ、死んだら天国に行く。このような信仰を持ってはいけない。この世に生きてもサタンは落ち砕き。アメン。たくさん冠を受け取り。アメン。もしもし、この世で皆さんがなさったことが報われるんですよ。人のために取りなしをしていることも何しても。だから人の顔でめっちゃあかん。この肉がある時に天の報いをたくさんいただくために私たちは今日集まってるんじゃ偉いと思うよ。 세상 임금 노릇하는 마귀를 이기는 신앙을 가지면은 하나님이 여러분들을 매우 기뻐하십니다. ですからこの世の君であるサタンを打ち砕くそのような信仰を持っているクリスチャンは神様喜ばれますよって神様に。 계시록 17장 14절 黙示録17の14節に、黙示録17の、ごめん。17の14節。はい。この者どもは、子羊と戦いますが、子羊は彼らに、打ち勝ちました。なぜなら、子羊は主の主、王の王宝です。また、彼と共にいる者たちは、召された者、選ばれた者、従実な者だからです。これ私たちね、私たち、新しい人物の福音を持ってる私たちだよ。アメン。 이처럼 마귀가 힘없는 성도들과 싸워 예, 이기는 그런 일이 마지막 때에 벌어지게 됩니다. ですから、最後にさ、この世の終わりにさ、私たちとイエス様が、クリスチャンとイエス様が
この向こう、悪霊サタンを打ち砕く。そのような戦いで私は勝利していくよという、そういうのがありますよと。 하지만 우리들은 정신을 차리고 복음을 온전하게 믿고 훈련하게 되어지면은 예수 살아 있는 예수 그리스도의 이름으로 그들을 대적할 때마다 우리는 역전되게 하나님께서 이길 수 있도록 허락하실 것입니다. 私たちはさ、キリストによって、キリストの衣を着るという意味、どういう意味かわかりますか？キリストの衣を着るということは、皆さんを通してキリストが現れることを言ってるんですよ。なんか着るんじゃなくて。アメだからそのように皆さんが、キリストが皆さんを通して現れるように、皆さん、どうすればいい？霊の中にあるものを意識認識することですよ。その 안 ように皆さん 믿는 強くなってください。 믿지 않는 사람들은 모두가 다 마귀의 자녀입니다. だからさ、私たちは神様の子供、神様を信じないも、すべてのものは悪魔の子。この世 근데 のみんな悪魔の子。 마귀가 주목하는 것은 마귀가 바라보는 것은 하나님의 자녀인 그리스도인들입니다. 이 그리스도인들을 속여서 하나님의 권능을 갖지 못하도록 하는 그런 역할을 가장 먼저 하는 것입니다. サタンは、悪霊たちはですね、このように、イエス・キリストの外にいる者たちという表現を使うじゃん。イエス・キリストの中に、こうね、新約はこの表現いっぱいキリストによって、キリストの中にあっていっぱい使ってますよ。これはイエス・キリストの中にいる、アダムの中は罪人、イエス・キリストの中にいる人は義人。私たち新しいクリスチャン。この私たちクリスチャンに悪霊たちは目を注いでるんですよ。力を受けないように、表せないように、悟らないように、何を持てるか何ができるかを。 하지만 능력 없는 성도 가운데에서 하나님이 그들을 참된 능력 있는 복음으로 깨닫게 하고 부르사 그들을 마귀를 대적할 수 있는 군사로 성장하게 하십니다. アーメン。ですから、まあ、私たちみたいな新しく作られたものを、今勉強してるんじゃない？そのような信仰の岩のことよ。そのようなものを皆さんを悟らせ、そして強い勇士として皆さんを今召されてるんですよ。強い勇士、悪魔と戦うように。 온 세상은 에, 마귀에게 속하고 믿더라도 능력 없는 성도도 마귀에게 속하고 하지만 진정한 복음을 깨닫고 훈련된 하나님의 영적인 군사들은 그들을 통해서 하나님은 마귀를 멸하시고 이기실 것입니다. アーメン。見てみて。イエス・キリストの中にいる人の中でも、神様のことをよく知らずに、立法的に思う考え語る人たちいるじゃない。しかし、そのイエス・キリストの中にあっても、信仰の岩を習う人、新しい人物を習う人、まだ分かれていくじゃない。そして完全にノンクリスチャン、サタンの下に生きている者たち。だから神様は、このように新しい人物、神様のことを悟り、力を受け、イエス・キリストを現れる、この私たちを掴んで、この世と戦って勝利していくわけよ。 우리는 참된 거듭난 영의 사람입니다. 私たちは誠に、誠の真理を悟り、新たに生まれてきた、霊的な点から来た新しい人物、霊の人です。 영의 사람은 예수 그리스도 안에 있는 것이요. 그는 참 하나님이십니다. 霊の人たちはイエス・キリストの中にいる人たちなんだって。そして、誠の神様の子供であるって。中に、キリストの中に、アメン。 영생을 얻기까지 우리는 사단과 마귀와 귀신을 이깁니다. ですから、だから私たちはもうすでにサタン、悪魔と戦って勝利したものなんですよ。した上で戦いや。アメ。
戦うために戦うんじゃない。この視点が違うよ。勝利した上で戦いだから必ず勝利する。 하나님은 우리에게 말씀하십니다. 우리의 영을 지켜 우상에게서 멀리하고 그들을 대적하라. 神様は私たちに方でいらっしゃいます。あなた方を空上から守り、そして、戦って勝利していきなさいと。온 세상이 악한 원수 마귀에게 속해 있을지라도 하나님의 영의 사람들아 나의 능력으로 저들을 대적하라. だからこのすべての神様を知らない民々が、この世の君に属していますが、私によってイエス・キリストによって新しく生まれた皆さんは、皆さんイエス・キリストの力によって、この世と戦って、王として処理していきなさい。だから、ロマのこの17の話をしてる。王として、命をもって王としてこの世を支配して生きなさい。 영으로 장성하여 마귀를 대적할 때에 나의 자비와 나의 능력이 너와 함께 할 것이라. 霊で成長していくことによって、神様のその深い恵み、憐れみが皆さんを通して現れるようになっていく。 하나님은 구원의 하나님이요 의의 하나님이라. 神様は救いの神様、義の神様である。 나는 너희들을 통해서 나타나기를 원한다. 私はあなたたちを通して現れたいっておっしゃってますよ。現れたいんだ。いつも言ってることじゃん。キリストが表すものだ。私たちは。キリストを似ていくものじゃない。似ていくことは頑張らなあかんじゃん。表すもの、す 그리스도가 でに持ってるもの、表すもの、何によって信仰。 그리스도가 나타남을 통해서 너희들이 고백할 때 어둠이 떠나가고 아멘. 사망이 떠나가고 아멘. 묶인 자가 풀어지리라. アメン。だから、このようなことを知っている、意識している霊の人たちが、宣言、命じるときに悪霊が追い出され、病気が癒され、解放され、アメン。そのようになり 이와 ます。 같은 일을 위하여 너희들에게 성령을 주셨느니라. そのようなイエス・キリストが現れるように、皆さんが生きていくために、イエス・キリスト、皆さんを通してイエス・キリストが現れるようにするために、キリストが皆さんの中に内住されているわけよ。 하나님의 アメン。 능치 못함이 없는 권세가 너희 안에 내 안에 있는 것을 알지어다. だから、どんなこともできないドゥナミス。アメン。ドゥナミス、力が皆さんの中にあることを認識してください。 이 일에 열중하되 어리석은 변론과 족보 이야기나 분쟁 율법 이런 것들을 멀리하라. だから、いろんな教会あるじゃん。系図ばっかり教えたり、旧約のなんかの何代の王とかトトトトトトとか、そういう教えとかに気をつけなさい。立法的な教 이처럼 えとか。 필요 없는 그런 것에 너희들의 생각이나 신앙에 빠지게 되어지면은 내가 나의 능력으로 너희들에게 나타날 수가 없다. だからそういうところに夢中になってると、聖霊様が皆さんを、だからイエス・キリストが皆さんを通して現れにくいんだって。 오직 너희들에게 준 하나님의 복음을 잘 깨달아 순종함을 통해서 그리스도가 나타나는 일에 매진하고 열중하라. だから私たちは、ただ一途イエス・キリストをいつも思うこと、それ、ヘブライ中2の2節にイエス・キリストをいつも思いなさいって言ってるんじゃん。 너희들이 살아가는 동안 원수 마귀를 이기고 승리하게 되어지면은 하나님 나라에서도 너희의 상급이 크게 될 것이다. そうすることによって、皆さんがそのようにして、霊の人と戦って処理していくうちに、天に皆さんの報いは大きいって、大きいって、大きい、大きい。 할렐루야. はい。 오늘 여기까지 말씀 나눌 수 있도록 하겠습니다.